西島秀俊が輝いていた作品ランキング。ドラマに映画に大活躍の西島秀俊さん、今回は2010年以降に出演した連続ドラマに絞り、どの作品が一番魅力的な西島秀俊を見れるのかを1万1128名にアンケートしました。第10位、流星ワゴン。西島秀俊の演技が正なら香川照之はどうだと思うので、ベストコンビだと思った。こんなダメダメな夫父役をするとは思わなかった。ダメな父親役も似合ってた。2015年に放送された流星ワゴンが第10位。会社をリストラされ、妻には出て行かれ、息子は家庭内暴力を繰り返すという家庭崩壊寸前の父親役でした。第9位、無痛見える目。頼りになるのかならないのか一見よくわからない役が上手でした。こんな町医者がいたらいいなって思いました。 CM で伊藤さんと共演している姿を見てこの作品を思い出しました。良いパートナーでしたね。第9位の無痛見える目も2015年に放送された作品。人を見ただけで瞬時に病気がわかる神の診察眼を持つ天才開業医役を演じました。第8位、僕とスターの99日。西島さんのラブコメがすごく良かった。こういう役をもっと見たい。西島さんのイケメン度が発揮されていた役だと思う。キムテヒとのラブシーンにドキドキした。民放連続ドラマ初主演作となった2011年放送、僕とスターの99日、今となってはなかなか見ることができない西島さんのラブコメ作品です。第7位、メゾンドポリス。2枚目なのか3枚目なのか微妙なところが良かった。アイロンをかけていたりエプロン姿は新鮮な感じがした。今までにない役で可愛さを感じた。今年の1月から放送されたメゾンドポリスでは、元警視庁捜査一課主任警部補で、現在はシェアハウスでエプロンつける雑用係という、一度に二役分の西島さんが楽しめるかのような設定でした。第6位、奥様は取り扱い注意。すっごいいい旦那様だなって思ってたのに。綾瀬はるかさんとのやりとりが良かった。もともと年の割にかっこいいとは思っていたが、ドラマを見てちょっと好きになった。2017年に放送されたこのドラマ、人も羨むちょっとセレブな専業主婦綾瀬はるかさんの旦那様役でした。なんて素敵な夫婦と思いきや、最後にはやっぱり西島さんはそうなのねとなる結末が。第5位、昨日何食べた。刑事などの渋い役が多いイメージの中、ゲイでちょっとお茶目な役を演じているところがギャップ萌えていいなと思います。意外な一面が出てる。西島さんの癒しのオーラを存分に発揮している。第5位はただいま放送中の人気ドラマ、昨日何食べた。まさか西島秀俊さんと内野聖陽さんが男性カップル役を演じるなんてと放送前から話題になりました。第4位、クライシス公安機動捜査隊特捜班。やはり見事な体育とアクションがかっこいい。アクションがキレがあってかっこよかった。小栗旬とのタッグで相乗効果か、どちらもすごく素敵でした。とにかくアクションが素晴らしいと評判だったドラマ、クライシス公安機動捜査隊特捜班、主演の小栗旬さん、そして西島さんも全てのアクションシーンをご自身でこなしたそうです。第3位、ストロベリーナイト。控えめにそっといつも寄り添っている姿が素敵。寡黙で真面目な人柄の役が似合うと思うから。菊田といえば西島さん、竹内優子を見つめる目がいつも切なかった。ただいまリメイク版が放送中のドラマ、ストロベリーナイトが第3位。主演竹内優子さん演じる姫川玲子の部下で、彼女に恋心を抱く菊田刑事役。武道全般が得意なのに、いちごミルクジュースなどの甘いものを好むギャップも可愛かったです。第2位、モズ。 K
警察の動きとは若干違ってスリルが多くゾクゾクしながら見ていた。暗い過去のある公安刑事がハマり役。怖いもの見たさでドキドキしながら食い入るように見てた。あの役で好きになったと言っても過言でない。西島さんの代表作といえる主演ドラマのモズが第2位。爆発事件で妻を失った公安刑事の倉木役を演じました。いつでも冷静沈着な倉木は全く笑わず、どこかであの少年のような笑顔を見せてと期待したものでした。第1位、チームバチスタシリーズ。誠実で実直な役を完璧に演じていたと思う。カリスマ石役かっこよかった。いつもはクールだけど時々バカにしたように笑う笑顔がたまらなかった。第1位に輝いたのは天才石役早見を演じたチームバチスタシリーズでした。2010年放送バチスタ2のメインキャラクターで、いつも口にチュッパチャップスを加えているのがトレードマークでした。以上、西島秀俊が輝いていた作品ランキングでした。あなたが印象に残っている作品はどれですか？コメント欄でぜひ教えてくださいね。高評価ボタン、チャンネル登録もお願いします。